負けるなよ、アルトゥ。お前がトロいんだ。わめたって無駄さ。ウーキー族を怒らせねえ方がいいぞ。ロボットはゲームに勝っちゃいけないとでも言うんですか？ロボットはゲームに負けた腹いせに相手の腕を引っこ抜いたりはしねえけどよ。ウーキー族はやるぜ。よくわかりました。アルトゥ、作戦を変えるんだ。相手に勝たしてやれ。ジェダイの騎士はフォースが全身から湧き出るのを感じる。フォースに支配されるんですか？というより君がフォースを支配する。馬鹿げた念力と古臭い武器でレーザーガンに勝てるわけねえだろうが。君はフォースを信じないのか？俺はこの銀河の端から端まで飛び回って珍しいものをうんざりするほど見てきたけどよ、全てを支配するようなフォースとやらには一度もお目にかかったことなかったぜ。俺は神秘的な力なんてものは信じねえんだ。そんなもん結局はトリックかなんかに決まってら。じゃあもう一度やってごらん、ルーク。ただし今度は視覚に頼らないで直感だけを頼りにするんだ。これじゃ何も見えませんよ。どうやって戦うんです？目が見えるとかえって惑わされる。気持ちをもっとリラックスさせるんだ。できた。ついてただけさ。経験上月などというものは信じない。だが相手が練習用の機械と生身の人間とじゃ大違いだぜ。オルデラーに近づいたようだ。何かを感じたんです。見えたような気がしました。いいぞ。それが新しい世界への第一歩だ。なんだ？弾頭員からの報告です。同盟軍の基地を発見しましたが、すでに放棄されており無人となっています。現在付近の惑星を引き続き捜索させています。くそ、いっぱい壊されたか。あの女はどんな拷問を受けようと決して味方を裏切らないと申し上げたはずだ。姫を直ちに処刑しろ。